今回はワイルドな道を選ぶというお話です。迷ったらワイルドな道を選ぶ。志が明確になるとチャンスに気づきやすくなり行動的になる。頭で考えているだけでは志は育まれない。志は自分で行動し経験して気づくことで育まれていく。だからまずはリスクを取り踏み出すことが欠かせない。もちろん踏み出すのが怖い局面は訪れる。しかし恐怖を感じつつもそれを克服することはできる。習慣を作るのだ。一歩踏み込んで走り出すかどうかという岐路に立った際には、迷ったらワイルドな方を選べと問いかけるようにする。それを言い続け行動基準にする。やがてそれが習慣になり行動に結びつけていくうちに自分が変わってくる。キングダム、最強のチームと自分を作る。伊藤洋一著。最後までご視聴いただき本当にありがとうございます。チャンネル登録、コメント、いいねをいただきますと今後の励みになります。